お、釣れてた。釣れてたけど。お毒じゃないこれ。これ絶対毒持ってる系カサゴじゃん。なんか釣れました。ちょっと調べてみよう、これも。これ調べたら、ハオコゼっていう魚で、体長が最大10センチ前後のお魚で、毒がある。いいね。これ食べれるって。調理するときはここのヒレを全部取る必要があるぐらい毒を持っている魚で、絶対に素手では触っちゃいけない魚ですね。で、唐揚げ、素揚げで食べるのが美味しい食べ方だって。これも持ち帰りますよ。やったー。釣れました。持ち帰って食べます。